今日はソプラノウクレレハイ G をロー G に変えます。まず4弦のハイ G 弦を取り外します。ロー G 弦はウクレレ用のロー G 弦は高いので、500円ぐらいしますね。1本これはガットギター用の4弦です。これ1本で2本分取れます。ヤマハのでヤマハの弦で、1本300円程度売ってます。まず端を結びます。はい、結び目ができました。それでここに入れていきますね。まあ、入りにくいですけど、こうギコギコやると入ります。長さ調整して切ります。あとは普通に巻くだけですね。ちょっと伸ばしますね。なかなかガット弦は安定しにくいんで。G に変わりました。はい、エデンの東でした。ではまた。